ど、6月の渡航緩和が発表されましたよね。日本政府の動きですけれども、来月10日からと言われている外国人の観光客の受け入れなんですけどね、こちらのルール、レギュレーションは先ほど言ったんですが、世の中の反応はいかにということで、まず、この日本入国もそうなんですけど、国内から、ね、日本から海外に出向くときの、一つのキーになっている陰性証明ですよね。PCR 検査、木下グループなどがですね、採用しながら、されている系のやつ、もうこの木下グループ、我らに寄り添った検索が、明らかになりましたので、今回に限っては、海外時間前、350の陰性証明の変更点について、一概にお伝えしていきたいと思います。そしてですね、米国の動きなんですけど、これまたね、ありました。エスタが値上げになります。このタイミングで。この夏のですね、空の便が、米国だけでもないんですけどね、こんな感じになっていくんじゃないか、このあたりのお話も出てきましたので、デルタ航空ですよね、1日あたり100便ものフライトをですね、減便するというような話も出ています。このあたりの報告情報も皆さんにしてみたいと思います。夜中にもかかわらずですね、ありがとうございます。セルセルさん待ってましたということで、やっていきましょう。勝志さんでしょうか。アメリカ・テネシー州からのご参加ですね。来月、日本に一時帰国頑張ってください。科学のさん、やはりグループツアーでしたね。この日本、やっぱり岸田さんはちびちびしかですね、いや、思いましたわと、来週からにもかかわらず、世の中のピライスさん、コメディの来週にエクサ申請しようと思っていたんですが、これちょっと痛いよね、タイミング的に。はい、無事に渡米させてください。ヒロイヌさん、アメリカホストンからようこそ、さっき仕事が終わって来週に気づいて、スタンバイありがとうございます。陰性証明が不要になったというですね、フィリピン動向なんかね、されたわけですけれども、そう、木下グループの変更点についても、今後の訪問しやすさにつながるかと思います。参加ありがとうございます。ギターを忍者さんが、かな。感動。キラッとなりそうになって、大好きです。フィリピン高校の選手がどのみたいにこれがどういうことなのか、フィリピン勢の皆さん、言ってるか、アドバイスをお願いします。皆さん、続々ご参加ありがとうございます。それでは早速、一発目のニュースからいきましょうかね。マリアさん、そうなんです。今日はフィリピン情報であるのかなということで、はい、重要なお話が速報としてありますので、やっていきたいと思います。はい、まず、フィリピン動向ですね。おめでとうございます。フィリピン勢の皆さん、僕もフィリピンにいますけども、フィリピンの渡航情報、大きな変化が、週末、金曜日ですね、ありました。なんと、フィリピン入国前の陰性証明、渡航前陰性証明が撤廃になります。撤廃というか、免除ですよね。これで2万円浮いた。あるんだけども、2万円と時間が浮いた。でも僕の動画の価値が一切なくなった。急いで出してるよかった。5月の30日からこちらのルールが適用されるという5月の30日からだからもう日本からフィリピンに行く人はね、僕らが企画したとしても陰性証明取らなくていいからね。ジャイアンツファンさん、フィリピンって青色でしょうか。日本入国するときの区分としては、確か黄色でしたよね、フィリピンね。このあたりの情報。そして今回ですね、この陰性証明が不要になるというのは、できるだけ皆さん、一時情報にアクセスしていきたいと思いますので、フィリピン選手、IUCN からの情報をこの後ばかり、今回の活用は、168番目の文章になっています。ちょっとね、英語になっているので、頑張って、紹介をしていき
たいと思いますけれども、こちらの168番の発表の中で、これですね。コーディネーションズエンターテインメントアクティビティということで、外国人観光客を含めた外国人の入国ルールに関して、本日付の制限で変更になっています。これで注目をすべき点がこちらですね。ネガティブ通過して、ナチュラルテストに関して、4時間以内に受けなさいというお話、もしくは、抗原検査ですね。24時間以内に抗原検査に関する要件が書かれています。注目をしたいのは、ここに1、2、3と書いてあるんですね。コーディネーションで、18歳以降ワクチン接種を持っている人に関しては、プレーバーとワクチンに加えるこれが準備がこういったいいと、いるということで、皆さんにしてもらいました。これをもってですね、フィリピン入国は30日からなるようです。今月にですね、30日から陰性証明が不要になりますので、なんじゃないかなと。30日から。あさってから。フィリピン仏教、ついでにワンヘルスパス。ね、ワンヘルスパス、まあ、あの辺りの入力は各国もお決まりというふうに出してきましたからね、とりあえずは陰性証明、片方向になりますけども、年になるわけですね、嬉しいになっております。はい、ここに来て、活気づいてきたんですよね、このフィリピン。が変わりますから、マニラ書店の中心にしたアラートビデオですね、これを見ていきましょう。6月以降のメトロマニラがアラートビデオ1にしているということで発表がありましたね。大きなレギュレーションは変わらないということなんだと思われます。はい、ということで、このあたりの補足をしつつですね、大きな動きが出てきたのは、こちらですよ。ようやく我らが味方のセブパシフィック航空です。期待し始めているという、これまたね、ウェルカムな皆さんにしていきたいと思いますけれども、今出たらこんな今ですね、サマーシステムで放送取りキャパシティを変えてきたという、こういう発表がパスキングしてるんです。コロナ禍の前やってみるキャパシティのいつかさん、ファスティングするぐらい。セブパシからの発表になっています。それが何の目的も。今ですね、ちょっと DNA の中で、パス空港が国内主要ハブ空港で一緒にやってくる。まあ、やりましょうか。ちょっと付き合いになりましょう。そう、フライトが付き合いになってくる。こんな状況にいきなりやって5日間って結構大変や。これ飲んだら全然腹減らないんですよ。まあ、だいぶトークが入ってるじゃないですか。トークも入ってるんだと思う。ありがとうございます。国内のハブ空港からフライトが通過されていくんだですね。こういったコンセプトになります。もう一つ、セブパシが見つかってくると、何がですね、正確には交通機関大臣、ここが、ここに期待が持たれるわけです。ちょっとこれ値段を見てみますと、こんな感じでね、今現在、配送券売れそうで、東京からマイナスで映し出して、見てみましょう。6月に関しては、10万人を超えるような日も珍しくはないというような形なわけですが、それがですね、夏の期間を見て、年末に差し掛かるにつれて、だんだんお安くなっています。これがですね、どんどん確認できる。9月になると6万円にちょっと超えるぐらいの価格になる。これ、大きいカウントはこれは、そこが16に差し掛かっています。11月がようやくですね、僕らがもともと見るのが、選択価格帯、1万5000円というものが今、確認になりますので、こういったですね、ようやく落ち着きが始まっているという、難しいを、情報と言えるんだと思います。それでですね、早速、セブパシに関するニュースとしては、マッカーセル空港からのフライトに関して案内が出ております。では、早速ですね、記事を皆さんにご
紹介になります。こちらはグローバルニュースアジアさんからのですね、メディア報道になりますけど、セブタックですね、マッカンセル空港から国際線、増強されていくというわけでして、とりあえずね、この報道では、ソウル便が7月の3日から回復しますというような報道になっているわけですけども、ようやくですよね、マニラからの直行便は見られるんですけど、セブだとか他のね、地方空港から、特にセブなんていうのはでかいですよね。そちらからの国際線がなかなかね、見られなかったわけですけども、とりあえず韓国行きが再開されるというウェルカムなニュースが入ってきております。で、この記事では、日本への直行便運航に関するもうね、韓国行きやってた韓国がつい先日感染爆発して最高値をマークしたとかいうところに就航を再開するのにだってもうみんな諦めしろ。どうやら30日に運転があり、10月の29日までは、ちょっと高いんですよね。これセブとの、東京とセブを結ぶ路線は10万人程度しちゃうんですけど、もともとこれがフィリピンエアラインのみだと選択肢がないわけですよね。でセブと結ぶ路線がそうなんですけど、10月の30日を超えるとですね、なんとセブパシの選択肢がセブ機が出てきましたので、おそらく年末に差し掛かって、セブパシが復活をしてくるということが見られますね。これも動きとして、本日はフィリピンの陰性証明書、ようやくこれが免除になっていくというような話を聞きまして、フィリピン渡航の回復についてお話をさせてもらいました。ジャイアンツファンさん、盆休みはバンコク12万、ジャカルタ12万でしたけど、相変わらず高いですよね。その間で、本来ね、半分ぐらいの利益に使いを始まっているの外国に関する、この渡航回復に関する情報が続々と出ております。今度はですね、地域を移しまして、韓国と日本を結ぶ路線がいくつか増強されていくということですから、これも見てまいりましょう。ちょうどね、観光ビザが6月の1日から正式にオープンしていく運びになっていますから、こちらと、あと日本側のね、日本がいくらかは支援になるというようなことになっています。これにですね、合わせまして、各エアラインが動いております。これらはすべて今週ですね、ここ3日で続々と報じられている韓国行きの便です。こちらの報道が続いています。まずはアシアナ航空ですね。名古屋とソウル、インチョンを結ぶ路線が5月の25日から週に増強されているというような話がありました。そしてですね、こちら、エアプサンになりますけれども、こちらについても大阪とプサンの間、エアアジアの韓国からマニラのまた全便7月全便キャンセル。今のもありね。他にはですね、ビッグエアなんかも成田とインチョンの総線を週6便6往復にしていくということで、片道8000円というね、LCC ならではの価格帯も選択肢がどうやら出てくるというですね、こういった動きになっております。ようやく、ここにて韓国との往来が完璧ではないんですよね。ビザが完璧ではないにせよ、少しずつ始まっていくということが、この夏に出てですね、感じ取られるんじゃないかなと思いますね。次はエムさん。友人のアメリカ人の旦那さんが、配偶者ビザでボストンから帰ったエアカナダで帰国をしたんですが、なんと、午後3時過ぎに成田について出られたのが、8時過ぎだったらしい、まさかの5時間、何が起きたんでしょうか。これ、5月26日だから、おとといの即日というのは、ちょうど今、日本時間で日付変わっちゃいましたけども、昨日で出来事と何が起きたんでしょうか。またいろいろ教えてください。確かピーチも国際線復活します。やっぱこのタイミングで続々とね、各エアラインが復活ですけど、川さん、増便されてもかかって旅行できないなと、この辺がありますよね。ちょっと金額に関する何を書いてあるのも、やっていきたいと思います。純子さん、モルグリーンズの陰性
陰性証明書、有効なものでしょうか、試された方がいますかということですけど、これですね、ちょうど先日、本チャンネルでも扱いましたので、ご紹介したいと思います。もっと動画だっていうかな、ウェブリーンでも、トラブル体験談と合わせてなんですけど、ファストトラック緑のに工業措置になってきました。これはちょっと恐ろしい一つになるんですけど、この中で、ウェブリーンの認定証明で、ファストトラック緑が書いたよというお話がありましたので、最近のことがニュースとかウェブリーンでおっしゃるということですが、その間ね、トラブルについて、極めてない。全部読み上げたってダメなんですけどね。改めて、失礼しました。青色で間違いないですね。はい、青色ということで。ありがとうございます。ありがとうございました。はい。はい。連絡してください。はい、わかりました。はい、気をつけてください。今度はですね、アジア圏の話ですけど、中国に行っていきましょうか。ちょっとね、ここに来て、上海周辺で動きが出てまいりましたので、何が起きているのかと、思いますけど。誠さんチャンネル。みんな続々フィリピン系 YouTuber が日本で帰ってきてる。日本帰ってきてるというか、まあ、一時帰国を。クリックできない。どうしたの？
なんか全然再生されない。おうオフライン。もっとタイトルにある通り、中山連の受験企画は終了です。終わりになりますので、サブチャンでは出しているんですが、やはり見てくれてない人も多いので、毎日のように、どうなったんだですね、どうするんだっていうメッセージが届いているという感じです。別に企画終了しても、自分一人でね、続けてっていう話にはなっていたんですが、そういうことも一切しません。一切こういうこともなければ、一切手伝うこともすべての大畑で変えていくことができるようになりましたので、どれだけ支援しても感謝の気持ちもなく、結局は悪く言っているので、僕も含め、他の人にも迷惑がかかったんですよ。うちの動画もお蔵入りですし、他のチャンネルの動画もお蔵入りです。彼がやったことに対しての対応に追われているという感じです。いろいろな方が動いてくれていました。結果的に勝手に配信して、悪くいいということのチャンネルだけでなく、複数のチャンネルの企画もできないようになったという感じで、多くの関係者に、多大なるご迷惑をおかけしてしまいましたので、迷惑をかけた皆さん、彼が謝罪するとは思えないですが、謝罪させていただきたいと思います。お世話になった人たちには迷惑をかけないので、言ったんですが、この話しかけも同じことがお願いとしては、来るので、そういったものに対しては、言わせるのを伝えてもらえればと思います。なんですけど、見てもらえなかったという一応、チャンネルでお伝えすることになりましたが、これも見ないと、やっぱり思いますので、それで終わりだと思ってください。なので、悪口言ってますっていう DM ですね、いりませんので、50通ぐらい来ましたからね。中だったんですね。これが今後してることがありません。小原君は、勉強していますので、今後のね、勉強という見てもらえればと思います。そんなに何か高いことではありませんが、ここからね、ぜひ勉強して頑張ってもらえればと思っています。これまでの中山県とまとめ。中山レッドです。あたってです。現在は移動中です。青山学院に入学し、イタリアンカフェを開業したい。受験のコメントに突如として現れた超特急の志願者中山連老人生2年目の人は、受験の子が出た2歳の夜を間に志望動機は動画内での空回りしたして、動画公開後の SNS 上での話題が一躍年上界の大型ルーキーとして拡大、Twitter と YouTube を連日加わり、そしてしばらくして騒ぎに落ち着いてきた。はい、じゃあ、入ってください。そうです。中山です。彼は9ヶ月の沈黙を破って1日からなるチャンネルに登場。いわくその年の志望校である青山学院大学の合格からの支援に求めないと働きながら成績が動かなかった。彼自身で夢がないようになりまして、これからの道がそうなることはね。そんな連国に登るときは自分のチャンネル、飛び立ちチャンネルの演者として出演し、合格までの道のりに一択する代わりにその浪人生活の金銭面とか収入をサポートするエントへの投資という形の提案になり、これを承諾。あまりにちょっとね、ひどい話だったら、どうしようか。その中ですごい、から自分のチャンネル出て、やろうっていう感じにするって言ったんですよ。家計のバイトしながら生活してるけど、大丈夫だから、俺らに何とかするから、生活面は何とかするから、勉強の方に移った方がいい。大丈夫だから、生活はさせてあげることができるから、もちろん、あと何と、分かりませんけど。この森別チャンネルでは、全国に話しかける動画や本業の更新に関する動画などが公開され、成績面の想像以上に鉄道機と運動関連、ほぼ10割の人だった視聴者の中に見つかった彼のタイプを提案するしばらくしては、個人チャンネルですぐに登録者が7000人を超え、まさにフィーバーで、勉強休憩や無欠運動式ながら話し合う動画なども、かなり再生数を周囲はツイッターでの連絡が連鎖に育てを通している動画公開され、このようにできない神の活動を見ながらいかがなことを特別な批判コメントも書かれ、割りや周囲の講師人物がプライベートを自由にするなどの金銭面のケアの完全に含めて、これから連携の開始になります。ように思わ
担当途中で何があったかを言ってください。ネット君、何になるんですか、あなたは。父親になります。はい、ということです。中山にテイラさんがレントの彼女が妊娠していることを知らせる動画、彼女紹介の動画の直後に妊娠は判明していたもののレントは何枚を詰め込んでいた。森鉄のカメラを回す電気監視、動画内ですが終始困惑した態度を見せていた。当然彼女を支え合いながら事件の細かな想定現実的ではないか。レント自身も動画の段階で快適な立ち振る舞いを見出せず、動画の中で森鉄の会社の社員となり、勤務時間中の労働の中に勉強ができる環境を用意すれば、対価として目立ってないけど給料も自分が出すから、そうすれば育児と受験が何とか両立できるのではない。という大分損失となった話の自分の身を削る提案を出し、まだレントの夢を後押しする姿勢を見せ、しかし、その提案によるか、また別の道を模索するかの答えは動画の中では、方向性がはっきりしないまま視聴者は続報を待つ結果となる。これには突然の急な展開に唖然とする視聴者が続出し、さすがに計画性がなさすぎるが、なんで勉学よりもそっちに励んでいるのか、といったバッシングの大声となり、非難の声もこれまで以上に向けられたことになる。そして、森鉄からレントからの答えはまだ聞けていないという動画が公開された直後。これはどういう神経なの？こっちが解いたけど、返事も返ってこないし、都合の悪いことで何も返してこないですか。先生なんか、こっちでも自己処理しちゃうから、いいっすよね。意味わかんないです。それは、いやもう知らない方の企画一個しちゃったんですよ。優れればいいっすよ。レントは自分への誹謗中傷にされたのか、ツイッターにて強きタイトルのスペースを開始。そこで彼は心ない発言に対する気持ちの表明や現状報告にとどまらず、今後外部のチャンネルで予定していた未発表の企画などを口にしてしまう。これを聞いた森鉄は途中から教え子のアカウントでスペースに参加し、さすがに他のチャンネルのことは変われない。とレントを叱った。しかし自暴自棄になっていたレントは、もうどうなってもいいと感情をぶちまけて配信を終了。そして、森鉄チャンネルにて中山レントに関するすべての企画支援を終了する内容が発表され、中山レンリーの個人チャンネルの動画をすべて削除、Twitter アカウントも削除し、完全に消息を絶つこととなった。森鉄が彼に投資した金額がどれほど戻ってくるのか、規格外のデジタルタトゥーを残した彼と周囲の関係者はどうなってしまうのか。我々には知る由もない。償えない罪はない。鮭チャンネル。鮭チャンネル全然これなんか伸びるんだよね。ね、面白くないのかな。フィリピンネタですか？フィリピンネタ。コラボ動画の前にパラワン島の位置情報をご覧ください。パラワン島はフィリピンの南西部にある島で、南北の長さ397なんていうの、動画の伸びがいいのは女系なかった。もう分かったなって思う。例えば、マラテっていうのをサムネに入れたら、見る傾向が彼あって、もうやっぱマラテってそういうエリアが。だから本当にマーケティングやね。でもなんでか分かんないけど、これはね、意外と見られる。マニラ湾周辺。はい。意外と見られてない。見られてます。14時間。このマネーエクステンジは結構見られてるから、360円、18時間。マラテって入れたら、まあ、223。次に視覚的に日本と比べました。SM メガモールとかしてしまうと、はい、あんまり伸びない。ちょっとなんていうの、みんなが立ち寄る場所じゃない。うん。今回はパラワン島在住の誠チャンネルの誠さんとこの方で動画を撮らせてもらって、よろしくお願いします。
TikTok 解説した。TikTok はアカウントあります。あ、ポストした。いや、してない。よろしくお願いします。で、まあ、以上、真面目な動画、このカップだけ。なんかわからんけど、ジャパニーズ C チャンネル飛ばしちゃおうと思って、結構頑張って。なぜか、よりみつチャンネルの方がフォロワーが増えてしまう。そうです。どういう意味や。どっちやろ。東京の中で仕事の関係のっていうのがあって、あと、うちの母親の母親が本当に西の端の方に一回行くっていうのがあるみたいで、特にないですね。東京ね、ちょっと動きまったり、ちょっと知り合いにあったりとかあるんだけど、今上げてしまったからな。もうだからすごいフォローしてめっちゃなんかこう誰かが投稿したのが通知が下げてくるんです。お世話をしていただけるっていう今回オンブリだとお世話になっちゃってるんですけど。はい。じゃあ、NN さんとは向こうで会われてますね。はい、そうですね。わかりました。で、まあ、ちなみに、日本は何年ぶりぐらい2020年2022月だっけ。2年と誠さんは僕らが。はい、ありがとうございます。僕らが結構じゃ日本に帰ってきてからね。フィリピン戻らなくなったらこれ大変だっていうので、日本に確か3泊ぐらいしかしない。東先生名古屋に来るっていう。あ、来るって言ってたな。白衣とか忘れんように。今日話すか？今日も話します。はい。言うとだけで。はい。忘れたら。もったいない。あと、ライブの時に、久しぶりの風呂を、そんな高い店に行かなければ、安くて美味しいものがいっぱいあると思うので、いや、ね、ちょっとワンコイン500円で食べれるようなものがそうここはね、今、上野公園ってところにいるんだけど、すり鉢屋が来るんだよ。すり鉢ってそう、結構出るんですよ。それ、ひっくり返した感じだからですよ。そんな大きくない。全然、できたくらい。それはいいか。いいところとね、歩いてると、朝のね、出勤風景とか外ですよね。まず、これだけが見えるわけです。みんなね、駅の方に歩いてる。何回来たんですか？いや、これね、商店街じゃないんで、みんなね、同じの、僕ね、だいぶ前にも思ったんだけど、ほら、川のショートコートって流行ってる。川のショートコート。あの時、猫の食事の川のコート。みんなと一緒だから安心っていうのが、なんかあれって残せるでしょ。安心なのが一緒だから、右ですごいダウン。あと、不安とかして、みんなダウンしてます。ユニクロ好きだけどね。なんかアウターでね、そういう革のジャケットというか、安心とか、それは流行ったんですよ。この銀座に立って、付け橋の交差点、急に待ちしてるわけですよ。
比べるとないけど、そしたら青になったら一斉に川のポンポン部分がね、ちょうど投げた部分がね、もう四方からこうすれ違ってくるわけですよね。すごいな。最終日の時あるんですよ。でも違和感ないですね。みんな同じっていうのが、なんか、あれ、今いいとこ話してたけど、悪いと言えないんだけど、なんか、無茶っていうか、みんなと目が安心するのが、そういう、なんていうのかな、芸術とかそういうのって、なかなか生まれにくいっていう、しょうがないんじゃないすっげえ俺今日真面目なこと話してない。ここは真面目な方メリットちょっと言ってたと思うんですけど、やっぱり今、なんか出てたらまたね、求めてオープンみたいなのを、やっぱメールとかやめようよ。これ恥ずかしくていけない。中級ですか本当にさ、行きたい行きたいが嫌だっつってるの。よ、これは。9時からやろで、ちょっとなんか家から参加しようかなと思って。見ていただいたミーティングない